もっと左だ。時間ないぞ。ライトを調整しろ。プレジデント、ネクタイ確認します。急げ急げ。同じようなもんだろう。ああ、魔鋼溜まりは近い。行こうぜ。やだ、テレビ中継にさらされてる。バレット、新しい武器手に入ったっぽいな。アサルトが、ん？物理攻撃力下がるんだ。なんかあんまり良さそうな武器に見えないんだけど。こっちフュエルバースト使えるしな。いや、ガドリングのままで。いや。で、ここが5番マコール。マジ？た。思ったより怖かったね。思うからだ。これはスノボが楽しみですな。絶対動くな。おい、見ろよ。こんなデカ物が出てきたらひとたまりもなさそうだな。このクラスの機動兵は巨大モンスター用だ。最新兵だろうな。もし俺たちの前に現れたら、その時は逃げた方がいい。ああ、ごめんね。の時間で助かったぜ。今はね。装備を確認してたら、バスターソードの方にはマテリアをペアにできる枠があったんで、バスターソード使おう。これで炎と属性を組みにして追加属性ダメージ、まあ、それにクラウド、バスターソード使ってる方がサバになるしね。よし。あ、こっちだ。魔鋼だまりを目指すと。静かすぎる。死んだだろ。恐れをなして逃げちまったとかよ。無駄なこと。おっと、ここ赤い。よし、この調子でいくぞ。次は勝とう。ただこれはバトル中にマテリアの組み替えはできないから、炎に耐性のあるやつとの戦闘だともったいないな。ここはやたら青いな。序盤のマコールは黄緑みたいな色じゃなかったっけ。内部構造はほぼ同じだけど。すぐ戦う。出た。この色がかっこいいね。沈め。届く。
空中でブレイバー発動できないのかな。じゃあアテンク、ちょっと光る、波かける、周り連携しよう、頑張る、ここで寝よう、よし、勝ったぜ。あ、バレットレベルアップ。エーテル。下って。メカ系との戦闘になりそうだな。え、剣にサンダーマテリア合成するか。バレットのやつと交換しよう。これでよし。多分この方が、お、よっしゃ、これは天才。全攻撃が弱点になる。よし、あ、2機あるのか。よいしょ。で、2人の ATB ゲージも溜まってるから、フュエルバースト。ティファーはチャクラ使っとこう。でででで、あら、麻痺った。まずい、あ、まずい、あ、まずい、まずい。クラウドクラウドダウンした。これでいける。出番だよ。おう、任せて。オッケー。このスイッパー倒して、まず回復すっか。で、召喚獣呼べるな。あ、また麻痺しちゃった。私に任せて、役に立つやつ、思う存分やっちゃって。で、バーレット、バーレットはフュエルバースト。よし、あ、そっちじゃない、あ、レーザーキャノンもいたんだ。よし、ちょっと先にキャノンやっちゃおう。 OK。 フュエルバーストで、クラウド、よし、回復きた。これ属性、相手の弱点が分かってればもう戦闘前にマテリア組み合わせちゃって、かなり優位に戦闘を進められるのでは。で、これ育てればどんどん属性攻撃のダメージ量も増えるし、ティファ右解放、爆裂拳、よし。フェニックスの王はあとどれくらいあったっけ。13、全然大丈夫だ。で、こっちか。防弾チョッキ、青いせいかなんかね、目に悪そう。ここ防弾チョッキか。クラウドチョッキにしよっか。
大だまり。落ちたらやばいやつ。ティファ。ん？ニブルヘイムの階層だ。タイマーは何分だ？何分でもいいぜ。今回はリモートスイッチ式だ。ジェシーが作ってくれたの。安全圏まで離れてからポチドッカーン。安全圏ねえか。なも脱出ポイントは正面口だ。北道戻るぞ。北道戻るのか。あのでっかいメカ絶対動くぞ。こっちは開かないん。あ、おお、待て待て。タイミングが良すぎる。もしかして監視されてる。戦意先導広報作戦を指揮するシンラカンパニー治安維持部門統括ハイデッカーだ。軍の大将が喜ぶなり。貴様らの悪行はミッドガル中に放送されているぞ。あ、何これ。5番マコーロ前からの中継です。シンラカンパニーはマコーロの爆破予告を分析し、爆破の対象を5番と特定。施設内にて実行犯を発見し、現在追跡及び爆発物の探索に当たっています。続いて各地の反応です。はい、こちら5番ガイスラムです。爆破対象の特定報告を受けて、シンラカンパニー危機対策本部からの避難勧告が追加されました。1番マコーロ爆破事件に続く連続爆破実行犯の非道な犯行に避難の声が巻き起こっています。プレジデントシンラは市民の暮らしを侵す脅威を断固排除すると宣言しています。さあ、不満を溜め込んだ市民にとびきりの娯楽を提供してもらおう。クライマックス。デカ物。我が社の誇る最新鋭の大型機動兵、エアバスターによる東海制裁だ。整備班から報告です。エアバスターの整備進捗は現在 60% 想定より遅延しています。撮影中だ。艦内の警備担当に通達。侵入者を速やかに捕獲しブリッジに連行しろ。おとなしくしろ。戦闘員だ。相変わらずかわすね。勝て。よし、どいつがこいつか。
あっかバレットじゃないや、ティファ。銃すらかわすのか。ならほら、よし、オッケー、こいつやっちゃおう。カーバンクルはいっかな。よし、シンラの思うつぼってことだよね。ああ、奴が好きなようにニュースを捏造する。悔しい。いやいやいや、そうはいくかよ。ああ、公開制裁ってやる。あのデカブツをぶっ壊してシンラに赤っ端書かせてやろうぜ。ああ、悪くない。情報操作されてる。というかもうスラムに帰れなくなった。これでポーション使うか。よし、整備区画。宝箱、今のこいつらは弱い。上級警備艇回復してる。よし、次。よし、勇者、あいつらが何してたか調べるぞ。バレット・クラウド、これ見て。あのロボットの部品をリフトで運んでるみたいね。邪魔してやろうぜ。整備不良に持ち込めるかもな。賞賛あり。操作盤を確認してみよう。操作盤ってのはあれか。これか。動かせそうか。カードキーがいる。探せ探せ。カードキー、この部屋にはない感じ。ん、あった。見つかったの。あ、よっしゃ、操作盤をいじくろうぜ。普通にあった。M ユニットって書いてある。これが部品かな。ああ、マテリア溶液を使った強化パーツだ。邪魔できそうか。リフトの行き先を廃棄に切り替える。天才。これを廃棄するとエアバスターに搭載されるアイテムを奪える。どのパーツを捨てるか考えて選びましょう。まあ廃棄はするっしょ。待てよ、端末が他にもあったからそれを確認してからでも。 M ユニットを廃棄しました。君だ。うまくいったね。よし、次行くぞ。ああ、端末はこれだけか。この部屋、これ開けれない。開けれない。とりあえず廃棄に向かっ
と、私たち今も見られているんだよね。ああ、撮影中だろうな。今さらどうしようもねえ。せいぜいいい顔しようぜ。ライブ配信中だもんな、今。どっから撮ってんのか。おっと。面倒。よし、やっちゃおう。おう、任しとけ。はあ、ぶっ放す。よし、こっちだ。フィエルバーストオッケー。気合い入れてけ。勝負あり。オッケー。マテリア、チャクラマテリア成長。これなんだ、パーツの一部かな。単に工事中ってだけか。アイテムなし。